長倉です。今日はですね、騙されない方法という話をしたいと思います。先日ですね、若者向けにグルコンをしてたらですね、若者から質問があってね、騙されないためにはどうすればいいですかみたいな、だからその彼が言うにはね、やっぱりこう人生うまくいくには素晴らしい人の出会いが必要だと。でそういうついていく人を、探してると自分はと、ただその自分は見極めができないと。だからどうやったら騙されないで済みますかみたいな質問だったんだけど、まあ可愛いっちゃ可愛い質問だけれども、やっぱその観点で生きてるとやっぱり人生って絶対うまくいかないなっていうふうに思ってるんだよね。で結局何を選ぶか何を選択するかって、もし、自分の頭で考えたとしたらね、まあ現実以上のものは手に入らないんじゃないかなと思います。要するに自分の知的レベルというか知識レベルというか経験レベルに、頼ることになるわけだよね。だからそうすると、その同じレベルの、人にしか、ほぼ出会えないと。今の自分で理解できる範囲内の人しか、出会えないということになるよね。ところが、まあ、彼が望む、じゃあ自分を例えばね、引き上げてくれる人とか、なんかそういう人っていうのはさ、まあ、簡単に言うと自分の理解を超えたレベルの人なわけじゃん。そう考えると、じゃあ自分がね考えてそういった人に出会えるとか、自分が、誰が素晴らしくて誰が微妙なのかっていうのは、見極めがつくことはほぼないというふうに思うわけだよね。だから、まあ、自分自身もね、彼は分かってるんだろうけど、まあ、だから不安だから、どうやってね騙されない方法ありますかっていう聞いたと思うんだけど、まあ、俺はそんな方法はないというふうに思うわけ。でもっと言うと、なんでないかっていうと、騙されるか騙されないかって本当どうでもよくて、何をもって騙されたというのか、何をもって騙されなかったというのかすらわからない。だって騙された結果いい方に行くことだってなくはないわけじゃん。で実際、まあ、俺がいつも思うのは、なんかその選択っていうのはね、これはいつもこの YouTube チャンネルも言ってるけど、何だっていいんだよと。何を選ぶかっていうのは結構俺にとってはどうでもいいんじゃないのっていつも話してるわけ。むしろ一番問題なのはそういう悩んでる時間だよねという話。だから自分の頭でいろいろね、考えたりとかして判断すれば、まあ現状の自分以上の判断はできないっていうことなのね。だから今の自分で理解できる範囲のことを選び続ける限り、今の自分以上にはなれないっていうことなんだよ。でも彼が望むようにもっと上のレベルに行きたいみたいな話になってくると、そう考えるとね、もうはっきり言って選ぶとか選ばないとかじゃなくて、もう俺だったら手当たり次第行くよね。簡単に言えば、だってどれを選ぶか迷ってるぐらいだったら全部行く、みたいな話だよね。それしかないんじゃないかなというふうに思う。それかもうね、再三言うようだけど、やっぱり自分自身では今のね、あの知識で選べるものっていうのは今の現状を超えることはないわけだから、もう何も考えないでサイコロとかで選ぶっていうことなんじゃないかなというふうに思うわけ。でやっぱ彼が警戒してるのはさ、例えばなんか、お金を取られたらどうしようとか、で騙されたらどうしようってことでしょ。だからそんなのもなんか考えようなんだよ。例えばじゃあ完全に詐欺だとするじゃん。その人が何にもね、あの言ったことをやってくれないで100万円のものを買わされたというんであれば、別にそれはそれで詐欺だよ、それはそれで詐欺だけども、まあ逆を言えばさ、何でもないものを100万円で売る技術を目の前で見せてもらったと、ね、いうふうに、思えるかもしれない。それはもしかしたらセールススキルに結びつくかもしれないじゃんっていうふうに考えるかなんだよね。で結局さ、その物事の選択ってもう本当に何回も言ってるんだけど、この YouTube チャンネルでも結局選んでからが問題なわけ。わかる？選んでからが問題なの。要するに選択してからが全ての。じゃあってことは何かっていうと、その選択する時点ではね、正解って決まってないんだよ。で何かを選んで、その後自分がそれを正解にする、まあ、正解って言い方はおかしいかもしれないけど、最適にするっていうことが、まあ、人生なんじゃないのと。何を選んだっていいと、その後それを最適までどうやって持っていくのかっていうのが、まあ、俺は人生において一番重要なんじゃないかなっていうふうに思ってるわけよ。そう考えたらさ、もう後悔もしないし、で後悔もしないよね。だってあっち選んどけばよかったなって思わないから、選んだ後の自分がうまくいかなかっただけの話だから後悔もしない。でも意外といるよね、あの時はこっちを選んどけばよかった、あっちを選んどけばよかったっていう人。でもそういう人は多分何を選んでもうまくいかないっていうことなんだよ。そのことに早くみんな気づかなきゃいけない。何を選ぶかって本当に重要じゃないのに、まあ、結局これってさ、日本の学校教育のせいかなと思ってるわけ。日本の学校教育ってさ、まあ、テストが特にそうだけど、まあ、マークシート方式でな、でどれかが正解があると思ってるわけで、そのまま社会人になってるわけよ。でなんか選択をうまくやっていけばいい人生が待ってるって思ってるわけ。いい選択をし続けたらいい人生が待ってるって思ってるんだよね。関係ねえから、何を同じ選択したってうまくいくやつは行くし、同じ選択したってうまくいかないやつは行かないというのが、実は
このね、あの人生の俺は真理なんじゃないかなというふうに思ってるわけで、そうやって考えると本当に選ぶことで迷うとかっていうことに全くね意味がないっていうのに気づくんだって。本当にもう本当そうだよ。だから迷うよ、俺だって迷う時ある。例えばじゃあ本のタイトルとか本のテーマとか企画とか迷うことあるけど、最後の最後はさ、もうえいって決めるしかないんだよね。何の根拠もないわけ。まあ、もちろんそれがヒットしたりとかすると、まあ、いろんなね能書きが垂れるよ。いろんな能書きが垂れるけども、それだって偶然なんだって、はっきり言って。だからそのなんかヒット作のね秘密みたいなところで、あんまりねその人たちが言うことっていうのは信じちゃいけないけど、どっちかっていうとそのヒット作を見て自分がどういうふうに、そのね因数分解というか、まあその成功要因がどこにあるのかなって自分で考えれる人間かどうかっていうのが、まあ、非常にね、まあ、俺は重要なんじゃないかなというふうに思います。ということでですね、まあ、騙されない方法なんかそもそもないと、っていうのは何でかっていうと、騙されるか騙されないかとかっていうのはもうそういう次元はねどうでもいいんだよということなんだよ。結局何を選ぼうが自分がどうすればいいかだけ、誰についていこうが自分がどうすればいいかだけなんだよっていうことをね伝えたかったんで、こんな話をさせていただきました。ということでですね、今日も終わりにしたいと思いますが、引き続き、メルマガ、LINE に登録してくれたら皆さんにですねプレゼント差し上げてますんで、ぜひ、登録お願いいたします。またお会いしましょう。